それではエルクンバンチェロパート1です。パート1、注意するところはやっぱり3枚目、2枚目の終わりから、このポジションがちょっと結構めんどくさいので、そこの動きとですね、あとは速い動きにも注意です。じゃあ80でいってみます。ワン、ツー、スリー、フォー。和音ですね。この辺の速い動き、これに注意が必要かなと思います。